はいどうも皆さんこんにちは、カンタです。今日はダルビッシュ選手主催のリアルタイム対戦の大会や更新でシナリオプレイが来たということで、それらの情報をまとめていきたいと思います。最後まで見ていってもらえると嬉しいです。まずシナリオプレイに関してまとめていきます。シナリオプレイはどんなイベントかというと、実際のプロ野球で起こった印象的なシーンをゲーム内のプレイで再現するイベントとなっています。シナリオは1日に2つずつ用意されており、クリアしたシナリオ数に応じて得点が選べるようになっています。得点に関してはご覧のようなものが用意されています。毎日プレイしていくと、最短で4日から経験値 1.2倍、11日から経験値 1.5倍、19日から経験値 1.8 倍が選択可能となっています。毎日忘れずに行っていくようにしていきましょう。今現在は必勝アリーナの開催期間中なので、得点はスタミナ回復をお勧めします。またやり忘れてしまった場合でも、シナリオ一覧からニエナジーを使用してプレイできますので、頭に入れておきましょう。そしてこのイベントでは所持選手ボーナスというものがあり、各シナリオの試合開始画面に表示されている選手を持っていた場合には所持選手ボーナスが発動します。選手寮に入れていた場合は発動しないので、クリアできなさそうな場合は選手枠に戻して少しでもクリアしやすいようにしていきましょう。続いてシナリオプレイの種類に関してです。赤色のものと金色のものがありますが、金色のものは特別シナリオとなっており、クリアするとニエナジーが獲得可能となっています。特別なシナリオは期間内に12個用意されています。そして特別シナリオのエナジーを含めた今回の報酬に関してはご覧の通りとなっています。74エナジー、ゴールド契約書7枚、8500スピメダル、14000コインとなっています。サブイベントですが、これだけの報酬がもらえますので、しっかりとやっていくようにしていきましょう。続いて実際にプレイの方をしていきたいと思います。石川選手がね、三者凡退に抑えたのを再現するんですけど、完璧に再現しなきゃいけないわけではなく、勝利条件というものがあって、7回表ヒットを打たれずに無失点に抑えろということで、これに沿った形でクリアしていきます。なのでファーボールとか出したら、現実とはちょっと異なるんですけど、それでもクリア扱いになるといった感じです。さあということで抑えていきます。結構ねヒットを打たれずに無失点なので、3人抑えなきゃいけないのかな。結構長くなりそうだったらカットしたいと思います。であとね、このシナリオプレイはやり直しが効いてね、失敗しても大丈夫なので、失敗をね恐れずに何度も挑戦していくようにしていきましょう。失敗によるねペナルティもないので、どんどんね挑まない理由がないと思います。さあということで、1人目は打ち取りました。2人目打ち取って、3人目打ち取ったところまで飛ばしたいと思います。さあということで、3人抑えてシナリオクリアとなりました。シナリオプレイに関しては以上となります。続いて予想通りプレミアムストアの方が追加されて、エナジーでアイコンが変える形での登場となりました。これから様々なアイテムが追加される予定とのことなので、期待して待っておきましょう。プレミアムストアの行き方に関しては、メニューの方を押していただき、ショップの方を押していただくとプレミアムストアとあるので、こちらを押していただきます。そうするとね、今はダルビッシュ選手のアイコンしかないんですけど、これをねタップしていただくと交換できる形となっています。せっかくのね大会のアイコンということなので、自分も感謝を示して交換したいと思います。このようにね交換してください。交換したアイコンの設定方法に関しては、こちらもメニューを押していただき、ユーザー情報に入っていただきます。そうするとユーザーアイコンがあると思うので、こちらをタップしていただくと、プレミアムの方にダルビッシュ選手のアイコンがあるので、こちらを押して変更するを押していただくと設定することが可能となっています。プレミアムストアに関しては以上となります。続いて A ランク以上確定スカウト、自チーム確定ガチャの追加となりました。昨日の動画で触れた通り、今回はイベントボーナスが絡まないため、引く価値は低くなっています。無課金美課金の方は基本スルーで大丈夫です。続いてリアルタイム対戦の大会について軽くまとめていきます。まずはポイント1つ目、投手はアンダースロー、サイドスロー、シンカー系、同一方向の2球種系、ストレートの球威が高い選手を積極的に使用していきましょう。ストレートの球威が高いとホップしやすいので抑えやすくなっています。逆にドロップカーブやスラーブなどの斜め変化、動くストレート系、全体的に球速が遅い選手はあまり強くないので覚えておきましょう。では具体的にどの選手が強いのか、全選手を持っていたとして最強のオーダーを組めると言われたら、自分はご覧のようなオーダーを組みます。先発はストレートが浮き上がり、他の変化球も強い千賀選手、大谷選手、シンカー系の石川選手、山田久志選手、内海選手で組み、中継ぎ抑えは西系の中川選手、佐々木選手、シンカー方向に曲がる山崎選手、増田選手、バランスがいい山本由伸選手で組むと思います。高橋嶺選手などに関しては全体的に球速が遅いため、対応はしやすい印象がありました。最初の方は通用すると思うので、使うのはありだと思います。リアル起動で弱くなる選手はいないので、いろんな選手を積極的に使っていきましょう。
続いてポイント2つ目、バントエンドラン盗塁を活用していきましょう。今回の大会ではなかなか点が入らないため、打つだけでなく作戦面も大事となってきます。タイブレイクでのノーアウト1塁2塁での攻撃の仕方で勝率が大幅に変わってきますので、打つだけでなく送りバントなどの作戦も視野に入れていきましょう。続いてポイント3つ目、今回の主な累計報酬、累計までの必要試合数に関してです。まず累計報酬をまとめると、 S ランク特訓コーチ、 A ランク特訓コーチ3枚、 B ランク特訓コーチ11枚、その他経験値や称号の極意書などのアイテムとなっています。いつもより特訓コーチが多い印象です。そしてこの累計報酬は全試合負けたとしても30試合行えば回収可能な数字となっています。リアタイが苦手な方も少し我慢するだけでこれだけの報酬がもらえますので、しっかりと累計までは行うようにしていきましょう。またランキング報酬の方を見てみると、1位がダルチャレオンライン予選ベスト8のアイコン、 S ランク自チーム契約書、 S ランク特訓コーチ5枚、勝ち星250個とすごい報酬となっています。そしていつもの通り100位以内が S ランク自チーム契約書、1000位以内でリボンの獲得、2500位以内で S ランク契約書の獲得が可能となっています。今回は前回まであったランキングでのエナジー配布はありません。各自目標の順位に入れるように頑張っていきましょう。またベスト8に入れれば9月にダルビッシュコートで開催される決勝大会に出場可能となっているので、モチベーションを高く持って大会に挑んでいきましょう。ちなみに決勝大会でのゲーム内報酬はご覧の通りとなっており、この他にオリジナルバットやダルビッシュ選手直筆のサイン入り T シャツがもらえる形となっています。このルールであればある程度基礎ができている方は誰でもチャンスはあると思いますので、頑張っていきましょう。大会情報まとめに関しては以上となります。続いて毎回恒例のイベントの途中経過です。2日3時現在、今のところ自然回復で進めている自分のイベント進捗状況としてはご覧の通りとなっています。ボーナスに関しては寝る時以外もたまに途切れさせてしまっているかなといった感じです。進みの目安としたい方は参考にしてください。本日の動画は以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。新しいルールでのリアルタイム対戦の大会はかなり久しぶりなので、個人的にはかなり楽しみです。練習ではあまり打てていなかったんですけど、本番で慣れていって少しでも上の順位に行けるように頑張っていきたいなと思います。また皆さん的にこの大会のルールはどうなのか、ぜひコメント欄の方に書いていってください。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。